永遠の祈り、大川隆法、愛の外貨。愛、それは人生の奇跡。愛、それは人生のきらめき。愛、それは人生の宝石。愛、それは永遠の記憶。愛、それは成功のもとい。愛、それは人々の絆。愛、それは歴史を作り。愛、それは未来を予感させる。愛、それゆえに主は、これをすべてを作る材料とし、宇宙を作り、人類を作り、動物を作った。その主の粘土を愛という。愛よ、何故にそれほどに素晴らしいのか。愛よ、何故にそれほどに輝いているのか。愛よ、お前を手に入れんとして、どれだけ多くの人たちが努力をしてきたことであろうか。愛よ、お前を手に入れんとして、どれだけ多くの営みがあったであろうか。歴史の中で、人はある時に生まれ、ある地に生まれ、また死に、また生まれ変わり、また死に、また生まれ変わるが、そうした天性の過程を通じて、人が一番大切にしているものは、それはやはり愛。それぞれの天性で、それぞれの人生で、どれだけ多くの人と出会い、どれだけ多くの人と愛し合い、どれだけ多くの人に愛の行為をなしてきたか、それが心の記憶として残るのだ。かつて自分が親となり、また息子となり、夫となり、妻となり、友人となり、先生となり、弟子となり、さまざまな立場で、さまざまな愛というものを受け取り与えてきた。そうした多くの人間関係が、幾天性を経ても、また現れてくる。愛よ、愛よ、愛よ、お前ゆえに、すべての世界がある。愛よ、愛よ、愛よ、お前ゆえに、すべての人間が生きる。愛よ、愛なくば、この地上は砂漠と化してしまうであろう。愛よ、お前なくば、人間は生ける屍となってしまうであろう。愛よ、お前なくば、人々は烏合の衆と化してしまうであろう。愛よ、愛よ、お前はそれほどまでに素晴らしい。愛よ、その姿を表せ。愛よ、汝は大いなる女神であろう。その女神の姿を表せ。その輝きを表せ。その美しき言葉を表せ。さすれば、我は汝をあがめん。我は汝をこそあがめん。愛よ、愛よ、愛よ。愛の女神よ。その姿を表せ。愛の女神よ。その姿を表せ。愛の女神よ。美しき、美しき馬に乗りて、遥かなる彼方から、遥かなる彼方へと去って行け。愛の女神よ。遥かなる地平線に現れて、その美しき白き馬にまたがりて、そうして我々の前に
現れよう。我々は汝の姿を見よう。汝の馬の美しきことを見よう。馬の美しきたてがみを見よう。馬の美しきその足音を聞こう。愛の女神よ、何時必ず我が前に現れよう。その美しき姿を一度見たならば、人々は忘れることはできないであろう。人生に道なく、人生に勇気なく、人生に希望なきとき、愛の女神よ、何時は道を開かん。愛の女神よ、何時の乗りたる白き馬の後につきて、我らも従いゆかん。我らの前に道を開きたまえ。我らの前に勇気を敷き詰めたまえ。我らの前に希望の歌を歌いたまえ。愛の外貨、それはあなたが大いなる白き馬に乗りて、遥かなる彼方より我らの前に現れて、我らの元を通り過ぎ、遥かの彼方に去るときに、あなたの唇が口ずさむ歌、愛の外歌、我らもまたその歌を歌おう。我らもまた歩んで行こう。愛の外歌を口ずさみ、愛を最高の価値として、愛を最高に素晴らしいものとして、愛をまた伝えんとして、愛を語り続けんとして、我らも歩んで行こう。この素晴らしき道を、愛の女神と共に。